近年、日常的に住む人がいない空き家が全国的に問題となっています。しかも山梨県は空き家率が長年全国1位なんです。空き家問題解決のためにさまざまな施策を進めてきた山梨県。2020年4月から新たに県と民間事業者が協力し、空き家活用を促進する全国初の制度、官民連携空き家活用ビジネスをスタートさせました。この制度を利用し新たなプロジェクトが始まっている現場を私、三浦美香がリポートします。山梨の空き家が地域活性化の拠点に、空き家活用の始まりです。会市にやってきました。こちらで空き家を使った新たなプロジェクトが始まっています。こちらのお宅ですね、どんな風に活用されるんでしょうか。楽しみです。 JR 竜王駅から徒歩5分のこちらのお宅、風情ある日本家屋です。昭和33年に建てられ築63年を迎えます。こちらは上棟式の映像です。当時の活気にあふれた様子を伺うことができます。この建物に長年住んでいた持ち主の方はどんな思いなのでしょうか。だから私がね、お嫁に来て何しろ経って長い間過ごしたから、その間の思い出っていうものが詰まってるのでね、ぜひね、潰さなんでほしいな、私が生きてる間は潰さないでほしいなって話したんです、息子にね。10年間空き家になっていたこのお宅が今生まれ変わろうとしています。県が始めた新たな制度を利用して全く違う施設にしようというのです。その中身とは、住宅の2階部分は山梨の暮らしが体験できる中長期滞在型の民泊に、お蔵はシェアキッチン、日本酒ギャラリーのあるイベントスペースになる予定。地域に開かれた素敵な空間に生まれ変わろうとしています。そこで今回は地域振興論が専門で町の活性化プロジェクトに数多く関わる山梨県立大学の足立義道教授に解説していただきます。東京から近いために都市住民が山梨に豊かな自然を求めて、別荘を建てるんですよ。それが、結局空き家になっているというケースがすごく多いんです。一方ですね、山梨の方も東京に近いので、進学とか就職を機にですね、山梨に出て行ってしまう、山梨から出て行ってしまう。そしてですね、結局ですね、戻らなくてですね、後継者がいないため空き家が増えてくるという現象になっていると思います。別荘が多いとともにアパートの空き部屋が多いことも空き家率日本一の主な原因です。加えて休耕農地などが新たな住宅地に変わることで住宅需要はそこで満たされますが、既存の集落や市街地に発生する空き家や空き地は放置される一方となり、取り残されてしまうといった事態も起こっています。空き家が増えるとどんな問題が出てくるんでしょうか。一番気になるのは、空き家が1軒2軒と増えていきますと、その地域のですね、イメージが下がっていくんですよ。その地域のイメージが下がると、どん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 この地域は元気がない地域だなというですね、そういう雰囲気になっていってしまうんですよね。それが、負のスパイラルと申しますか、それがどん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 広がっていって地域の衰退につながるということが考えられると思います。そうしたマイナスイメージが強い空き家ですが、この空き家を逆に地域活性化の起点にして生かしていこうというのが、山梨県の新たな空き家対策制度です。このお宅の持ち主の息子さんが長尾さん。現在は埼玉県で日本酒の蔵元をサポートするコンサルタントとして活躍しています。
今回のプロジェクトのため片付けに通います。せっかくここにあるのに、まあ、いつかずっと使われないっていうのはなんかこうなんていうかな、あの愚痴惜しいというかね、そういうところがありましてね、せっかくこれがあるんだったらこの、ね、家を使ってっていうのはもう前からもうあって、どう使ったらいいかって具体的に落とすところまでが非常に難しいんですね、うん、新たに生まれ変わる施設を運営するのは実は長尾さんではありません。空き家の活用で地域活性化につながるビジネスを行う事業者として県が認定した甲府市の不動産会社ビビットベースです。長尾さんの空き家を活用したいと企画・提案を行いました。認定事業者とは複数の空き家を活用して地域活性化につながるビジネスを展開する県が認定した事業者です。まあ、所有者さんとこう同じ思いでこう空き家を長くこう使って利活用していけれるっていうところに重きを置いてやっていきたいなっていうふうに思ってます。コロナ禍においてやっぱり山梨にこうリモートワークできる方なんかは移住者が増えてきてるっていう現状もありますし、あの空き家率はね非常に多い県なんですけれども、実際にこう移住したい県では常にこう上位を競ってるっていう県でもありますので、その土地に合ったあのもの、例えばですね、あの畑が近くにあれば農業体験ができる施設ですとか、まあ、そういったちょっと独特なコンセプトを作りまして、あの実際にこう山梨でのこう生活をイメージできるように、例えばデュアルライフ、2拠点から始まって気に入っていただければこう定住につながっていけばいいななんていうふうには考えてますね。空き家の持ち主と空き家を活用してビジネスを行いたい事業者をつないだのが、県が新たに始めた官民連携空き家活用ビジネスです。空き家を地域のために活用したい所有者と認定事業者をつなげ、改修費を補助します。まず地域のために空き家を生かしたいと考える所有者に応募いただきます。受付は県から委託を受けた山梨県宅地建物取引業協会が窓口となり、協会員が活用に向けた空き家の調査を実施、これをもとに認定事業者とのマッチングを行います。認定事業者が民泊、飲食店、コミュニティスペース、福祉施設などとして地域のために生かせると考え、所有者と合意できれば互いに協力して改修計画を県に申請、その後改修工事に入ります。空き家の所有者には県から改修費用の一部が補助されます。補助金は改修費用の3分の2以内、上限250万円、また2021年12月28日までの受付となりますが、改修費用の4分の3以内、上限500万円の特別枠もあります。完成後は認定事業者が運営を行い、10年以上活用することを前提とした賃貸契約を結びますので、所有者には賃貸収入があります。実績やノウハウを持つ認定事業者が補助金の申請、改修、契約、運営など全てをサポートしますので、運営の負担やリスクが少なく、これまで管理の負担や固定資産税など維持するためのコストばかりかかっていた空き家が収益を生み出す資産に生まれ変わります。所有者自らも活用に関わることで地域とのつながりを再構築できたり、収益事業を通して外部との新たなつながりを持てることもこの制度の特徴です。ビビットベースを含む3社が県の認定事業者となっています。こちらでユイプロジェクトを手掛けるのが松栄です。松栄は建築の設計施工をメインに、近年はそのノウハウを生かした空き家のリノベーションを数多く手掛け、空き家の再生を通じ持続可能な地域づくりを目指しています。まあ、空き家をやっぱりあのちゃんと住めるように多分耐震補強とかやっちゃうと、まあ、新築の2割安ぐらいで、まあ、思ってた皆さん思うよりもちょっとお金かかるわけですよね。でそういう面じゃあの何らかのその補助っていうのがあれば、まあ、ありがたいだと思いますけど、
甲府市の愛宕町で進めているユイプロジェクトでは、かつての日本の生活様式ユイをコンセプトに、入居者と地域とのつながりを生み、持続可能な地域社会の形成を目指します。こんだけ甲府の中心から近いところで、農業をみんなでちょっとずつ助け合いながらやっていくような形の社会っていうのがなんかいいんじゃないかっていう。でそれにアートとか音楽とかそういうものを組み合わせて、まあ、豊かな次の時代の社会っていうのをここで展開がもしできるんだったらすごい素晴らしいなっていうのを思ってまして、初めはですね、こういうリノベーションまちづくりというんですかね、こういったものは一軒の空き家から始まるんですね。それがですね、成功すると近くにまたですね、同じような、プロジェクトが動いていくということがあります。そういうふうにですね、一個一個増えていくとですね、そこにいろんな機能が集積されてきて町が元気になっていくんですよ。そうすると新しい人がどんどん入ってきて経済の流れもできてくると思います。そうするとですね、地域の人も逆に刺激を受けて、地域住民とそれから新しく入ってきたビジネスをされる方との交流ができてですね、地域が活性化していくと思います。帰ってきたからには皆さんとね、地元の人といろいろ対話したいっていうのもありますし、そのきっかけになればいいかなっていうのもねありますし、まあちょっとね、お茶でも飲みに来ないっていうところで、まあ公民館とまた違ったね雰囲気で楽しんでもらえばっていうところもあります。はい。官民連携空き家活用ビジネスでは、地域のために空き家を活用したいという所有者の思いが重要になります。その所有者の思いを空き家を使って形にするのが認定事業者なのです。認定事業者が運営するさまざまな空き家の活用方法によって、新しい人の流れ、経済の流れを生み出し、地域住民にとってもプラスになるものが生まれるのです。山梨県ではこの制度を通して活用可能な空き家を募集しています。今回ご紹介した建物のように、歴史があったり大型物件でなくても構いません。新しくても小さくても、空き家を地域のために活用したいという思いがございましたら、ぜひ一度ご相談ください。この空き家活用制度に応募される場合、受付は山梨県宅地建物取引業協会となります。電話は 055-243-4300。 ホームページには応募フォームがございます。山梨宅建協会で検索ください。制度につきましてのお問い合わせは、山梨県県土整備部住宅対策室、電話 055-223-1731 まで。ホームページは山梨県空き家活用ビジネスで検索ください。長尾さんのお宅ではリノベーションに向けた作業が進んでいます。どんな姿に生まれ変わるのか楽しみですね。私の実家も空き家になる可能性があるので、活用方法について考えるきっかけになりました。このお家がどのように生まれ変わるのか、続きは後編でお伝えします。お楽しみに。